やあ、刹那圭介だよ。武器に願いを久しぶりの実況を次からやっていきたいと思います。前回はあれなんですよ。なんかすごいニャーニャー言ってるけど、まあ無視していこう。武器を昨日のうちに作ってないんで、武器の製造から始まるわけで、ロングソードがめっちゃ売れよったっていう印象が強かった。というわけで、もうロングソードはバリバリ買いますよ。50は買えんのか。40やな。もうこんぐらいつく。お、なんか増えた増えた。アイスランスってやつが作れるようになった。まだある。サンダースピアが作成。うん。あ、ロングスピア。なんそれ。このアイスランスが、アイスランスやな。ダマスカス港。ダマスカス港。ダマスカス港。早口言葉みたいに、ダマスカス港。前にもこんなこと言った気がするけど。まあ、そんなんが、必要なんじゃ。で、火炎層。これやな。つまり、まあ、ダマスカス港って確かあれやな。ギルドに依頼できたな、確か。これを一個持っとうし。ってことはもう、ダマスカス港ちょっと依頼しとってもいいかもしれんぐらいかもしれん。うん。あと、サンダースピア。ダマスカス港まだ出てきた。で、アイスランスを元にして作る。上位互換みたいなもんがないな。こっちはロングスピア。ミスリールってやつを作って、サンダースピアを元にしとん。サンダースピアって何やっけ。サンダースピアって何？サンダースピアって、そんなあったっけ？あるわ、あるわ。アイスランス、もうちょっとややこしいなってけど、何を元にするかとか言うんで、ちょっとややこしい気がする。もう、今はノータッチでいこう。今はロングソードだけ作っとけばいいか。というわけで、火事を終わらせましょう。なにお前。やたら叫んびょうねえか、今日にかけて、おい。ちょっと顔なしんか、ちょっと。あのギルドに戻りたいか？戻らせてあげません。ここで一生暮らしましょう。一緒に暮らそうぜ、ベイベー。あ、猫、上に乗っとんで、ベッドの上に乗っとんで。結構可愛らしいところあるで、あいつ。名前つけてあげたいな。まあ、今はつけない。ちょっとめんどくさい。ほら、ロングソードしかないもん、これ。ロングソードしかないけん、ダメージも少ないよな、前の街で折った時より。残り体力、7030。これちょっとやばいぞ。ああ、ちょっと猫こんなとこにもおるで。レジの一箇所ちょっと、お前で埋まっとんぞ、お前。どうしてくれるんや、お前。猫を持ち上げますかとかあるんやけど。うわ、めっちゃ可愛い、これ。これ入店してきたお客さんに対してさ、こういう猫買ったんですよ、いいでしょうって見せびらかせるんで。すごいシステムやな、これ。ここにしか戻せんのやな。すごいな、これ。とりあえず武器置いていこうか。猫置けるんかよ。猫タダで売りますよみたいになったしまってる。入れてみよう、ちょっと。何の抵抗もなく猫入ったよ。猫鬱陶しいなと思ったら、ここに入れて誰か持ち帰ってくれるんやな。ごめんごめん、そんなことはせんけん。とりあえずロングソードや。確かロングソード3本と、ロングソードの次に、ロングソードの次に人気があるんが、確かフリーズブレードとか言ったんで、それを置いておく。売れるといいな。フリーズブレード売れたらもう、ロングソードに3、4本分ぐらいになるもん。そう考えたら、売れてほしいところではある。しかし現実はそう甘くないんですな。ロングソードしか、あ、間違えた。ロングソードしか多分見てないと思うな、みんな。別に、いいと思うよ、ロングソードやって。いいと思うんやけどさ。本当に魔王を倒したかったら、もうちょい強い武器をお金出してでも買うべきだと俺は思うんですよね。思うんですよね。まあ、わかりますよ。多分、この辺の街の、なんか従業員の所得ってやつですよ。それが低いんでしょうねって思ったら、しょうがないんだろうな、ぐらいの感じ。もしかしたらあれかな。ここ、一本だけロングソードじゃなくて、槍の
方置いてみるか。食いつくかな。あ、やった。今はちょっとフリーズブレード売れたし、さらっと。なんかちょっと、いろいろ話しとったら、さらっとフリーズブレードをレジに持ってくる人が。やっぱ一応トレンド通りないよんな。一人だけやったけど来てくれたな。お、槍の方も。お前は剣じゃない、見た目的に。剣持っていきそうなんが槍持っていったりするけん、このゲームはちょっとおかしい。おかしいって、それ悪いことじゃないけど、面白いっていい。あ、これやって。お前は剣だろう、侍だろうっていう見た目のやつが。だからこのゲームは面白いんだ。槍も買って、買いたいって人おるんやな、一応。それをちょっと視野に入れたかな。いや、まだ槍や。槍多いな。槍も、ロングソードだけじゃなくて、槍も置いていった方がいいってことかな。あれ、あ、ごめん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 。あー、まだ槍。え、なにこれ。やったら槍が増えて始めたんやけど。ちょっと待って。ちょっと待ってよ。ちょっと置いてんだよ、俺は。置いてんだよ。あと、フリーズブレード。こう掃除してる。掃除も大変。ごめん。ちょっと待ってね。槍が結構売れてますね。オッケー。そこそこカツは売れたと思う。フリーズブレードも久しぶりに売れたし、まあ、よかろうか。女の人まだ、閉店際に入ってきたんやけど。やったやった。1万超えたで。うん、これでも前の町でおるときと比べたらまだ低い方なんよな、これ。HD 最高売り上げ更新ってあるけどさ。前の町の3分の1ぐらいしかないよな、これ。売り上げ。実は言うたら。頑張っていこう。まあ、町が移ったわけですからね。知名度っていうのがないんでしょうね。カジヤゴリゴリの。こっちの町ではカジヤゴリゴリの名前がと、なんか広まってないんでしょうね。うん。広めていこうぜ。それよりはスーパーシフトってなんだ。スーパーシフトってなんだ。スーパーシフト。わかってる。お次だよ。お、掃除レベル上がったんや。もうこまめに掃除しようもんな。閉店まで汚れがあったらすぐに掃除しに行くっていう。ここまで来たら潔癖症なんちゃうんかって思えるレベルかもしれんな。そこがスーパーなんかな、この人。スーパー潔癖症を外、かっこよく言ってスーパー主婦にしたんだろうか。で、アイテム情報はいいや。高いんよ、これが。それより依頼だな。依頼品なんかあったかな。あ、何も依頼しなかったよ。じゃあ、あれやな、あれ。え？依頼上限数0件ってお前、依頼させてくれんってことだね、お前。働けよ、お前。とりあえず、鉱材だけでいいわ、もう。いいわ、もう、鉱材だけで。鉱材もうバリバリ買うわ、もう。音楽の人はもういいと思う。一応話しかけとくけど、何も変わらんだろ？オッケー。で、これが、事業拡大の人。まあ、やりませんと。まだダインボール置いとるよ、これ、読みたら。猫、入っとったやつやん、これ。なんでダンボールまだ置いとん？あれか。この人とこの人の間に壁を保つっていう意味で。ちょっと仲悪いんだろうな、この二人。だから、それをごまかすために、ちょっとダンボール真ん中に置いてある感じなんだろうか。まあいいや、このキザ。キザがコンサルティングのやつなんやけど、このコンサルティングの意味かわからんのよな。コンサルティングってどういう意味なんですか。そして断ったらそうですかってめちゃくちゃ落ち込むや、この人。ごめんな。もうちょいお金が入ったらちょっと頼みますわ。武器。これはちょっと毎日買っても損ないと思う。どう思うんやけどわからん。ロングソードがやっぱ伸びが高いけど、なんか一つだけ減ったんや。槍もそんな感じで、フリーズブレードが4だったと思うんやけど5に上がっとるし、サラモンドソードも5まで上がって、バスターソード4か。バスタードソードでも属性付きの方が上っていうのが意外ないんやけど、なんで雷鳴拳こんなに低い。同じ属性付きでもなんで雷属性不人気なんこんなに。わからんけど、まあわかった。強度大体似たような感じであるんやな。フリーズブレードの代わりにサラモンドソードでもいいぞって話。魔王がいなくなったら、俺たち冒険者はどうなるんだろう。
知らんがな。そんな俺に聞くな。働けばいいやん。もう再就職するしかないとは思うよな。俺知っとるで、こんなアニメがあるで。あの勇者を目指しとったけどさ、勇者の制度、勇者制度がなくなって、しぶしぶ電気屋に就職した男の話知っとるで。これは？あなたの武器を他国で、あ、これやな。これ絶対持ってないやつ。ほら、持ってないやつを要求してくるんよ。持てないわ。こんにちは。あなたの武器は、噂通りのいい武器ですね。こっちに噂届いとんや。届いとるやん、こっちの方に。その割にはやたら売り上げとか悪かった。どういうこと？前の町のことはあんま伝わってないんだろうか。ロングスピア5本、持ってないっての。お前、俺のことを買いかぶりすぎやろ。不謹慎だが、このまま魔王がいてくれたらいいのにな。本当不謹慎やで、お前。だからお前、頭はげとんじゃんか。おかまのマスター、おかマスター。魔王がいなくなってれ。私たちどうなるのかしら。知らんがな、お前。お前はまだ、こういうミスやけん、魔王がおらんようになっても一応続けれるんちゃうんかなって思うんやけどな。そうでもないんか？こいつ、依頼しとったかな、前の町で。その割には我らに見つからないものはなしってしか言わんけどさ。なんか仕事、待てよ、仕事中だったら調査中でござるって言うけん。サボっとる、こいつ。依頼させてくれん。イェイ、女の子。マスターと仲直りしたの。ちょっと時間かかったけどね。武器屋さんにも失礼なことを聞いてごめんなさい。いや、いいんよ、いいんよ。そういう、もう、そういういろいろ人生に迷う時期ってのはあると思うよな。答えは自分で探すわ。ああ、そうか、そうか。これから探していけばいいんや。人生、そういうのを探すために生きて いっきょるって感じる人もおる。でも、今のところ、お金が一番よ。ああ、この子あれやな。将来、悪女になりそうな感じがプンプンしてるな。なんか金持ちの男たぶらかしてさ、なんか金品、金目のものをいろいろ買ってもらって、最後にはおさらばするっていう悪女っぽい感じがするな。ダメだよ。マスターおかまやけんまだ良かったと思うけどさ、もし本当の男だったらさ、たぶらかされてお金ばっか取られて逃げられるパターンやで。気をつけとけよマスター。おかマスター。おかマスターやけんいけると思うんやけど。あ、これは前に聞いた。まあこれは今考える必要はないでしょ。これは、ああこれ借金のやつや。借金なんかせんでもいいんや。もうボーリーめ。あ、ちょっと借りてしまった、借りてしまった。借りてしまったから、まあいいや、もういいや、もう、頑張るわ、もう。頑張るわ、もう、ああ、えこれ間違って借りてやら返せるんや、これ。手数料込みかよ、お前。もう、お金借りるって大変やなって思ってしまうような、これ。もうちょっとくらい許してや、もう。許してやったらどうや。ああ、わかったわ、借りっぱなししとくわ、もう。頑張るわ、もう頑張るけん。闇の商人がおるし。ダークルビーの会員か。現在の割引率は 100% だ。あ、 100% ってつまりタダにしとるぞっていうことだったんじゃ。なるほど、 100% 割引ってタダにしてますよって。そういうところを利用しないのが私のモットーです。消えたまえ、君みたいな悪がいるから正義は成り立つんだ。あ、おっていいんだよ。それ正義のために、正義からしたら追ってくれて当然の立場の人や。仕事なくなるもんな、正義の人が。武器屋は武器を売る店じゃ。バカにしとんか、お前。その武器屋が俺って言うんだろ、お前。これ昨日も言われた気がする。あとこの人は喋りかけてないな。あなたのお店で働かせてください。どうかお願いします。1万もかかるんやね、これ。この1万を何日に1回とかなんかな。それともここ1万払ったらもうあとずっと働いてくれるんかな。それあれじゃね、
お金に見合ってないような仕事。ああ、これ雇えるな。雇ってもいいぐらいのお金やな。雇ってしまえか、もう。うん、頑張ってくれよ。雇う。はい、一生懸命頑張ります。あのね、ここの女の子やってさ、店主とさ、喧嘩したみたいやん。俺らはそういう喧嘩したような一件よろしく頼むよな。少しでも家計を助けなくちゃ。うわ、これ。この女の子めっちゃ真面目やん。家のために頑張る、家族のために頑張るタイプのバイトやん。こういう子は雇わな。こういう真面目な子は頑張ってくれればちゃんと。よし、俺も頑張らないとな。さーて、武器を作っていくと言いたいところなんだけど、そんなに作る必要はあるんかなって思ってしまうとこなんよな。ロングソード30本も余ってる。40本パーンで買ったけど、意外と売れんかったな。もうちょい売れると思っとったのに、やけん、もういいや、もうこれ。ちょっと槍を、ちょっとだけやけど、増やしとこうか、槍。これな。5本がな。経験値を増やしたけん、もう、売れんと分かっとっても買うぐらいもういいかもしれん。が、いいか。おね、こうねこちゃん、こうねこちゃん、こうねこちゃんたらん。こうねこちゃんたらん。こうねこちゃん、こうねこちゃん、こうねこちゃんたらん。お茶目さん。名前つけてあげたいけど、全然思いつかないんだよね。そうやな。猫ピーとでも名前つけとこうか。めっちゃ適当や。まあいいや、もう。はい。というわけで今回はこの、お、なんか近づいてきてくれる。近づいて、離れたし。おー、お、お、来い来い来い。もう一つ、もう一つ、もう一マス、もう一マスや。もう一マスや。もう一マス。にゃーにゃー言ってんじゃねえ。お前出たかっとる。お前もう一回出たかっとる。この価値は出たかっとる、お前。な、え、何？なんでお前そこで飛び跳ねたん？なんかそこにあるもしかして。ちょっとそこ気になるんやけど。気になるんやけど、お前。なんでお前そこで飛び跳ねたん？ちょっとどいてくれへん。なあ、ちょっとそこの壁に何があるかちょっと気になるんやけど。なんもないんか。この猫がいつかやらかしそうだね。なんか。何かを起こすんじゃないかっていう、なんかすごいことを思うんやけどな。まあいいや。はい、というわけで今回はこの辺にしときましょう。武器に願いをこれからも頑張っていきたいと思います。というわけで今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。次回も俺の動画でBマインド全開。